どうもこんにちは。サボテンスリープの泉慎と申します。よろしくお願いいたします。今日も、ハードルを下げまくったスモールステップ、紹介したいなと思います。日々のね、生きづらさとか大変さとか息苦しさとか悩みとかっていうのをちょっとでも軽くして生きやすくして楽になっていきましょうと。でそのためにできる今でもできる簡単な挑戦っていうのを積み重ねていきましょうっていう話です。でそのためにできそうな具体的な案っていうのを、僕から提案しますよっていう動画になります。はい、で大前提としてとにかくハードルを下げまくるので、もう難しいことは言いませんと。今日もやらなあかんとか頑張らなあかんってなるぐらいの難しい設定はなしで、もちろん気分が乗らなかったらもうしなくていい。気分が乗ったり思い出したり今日やれそうやなってなる時にだけやりましょうというぐらい簡単な挑戦っていうのをしましょうっていう話でございます。大事なのは全くやらなかったゼロの自分とちょっとでもいいからやってみた自分っていうのを比べた時に確実に違いはありますよねと。でもしそれをじゃあ続けていろんなちっちゃいことやけどいろいろできるようになっていった自分っていうのと全く一個もできなかった自分っていうのが、見た時にね、確実に差はついていきますよと。っていうことは変われていってるってことだよねっていう狙いです。はい。ということで今日もスモールステップ一つ紹介したいなと思います。今日は、若干ちょっと方向を変えてペットを飼っている方の話にはまずはなるんですけど、一旦言いますね。ペット、ワンちゃん猫ちゃんとか、他ね飼ってる方10回だけ撫でてあげましょう。はい。っていう提案でございます。これはどういうことかと言いますと、なんと、ペットってすごくいいみたいで精神的にね。僕犬好きなんですけど、で実家も犬飼ってるんですけどね、そのワンちゃんを撫でてあげることによってこれすごい双方お互いにいいことが起きるらしくて、撫でてあげると向こうもワンちゃん自身も喜ぶし幸せな気分になれるらしいんですよ。でなんと撫でてる自分も幸せになるらしいんですよ。そういう脳みその物質が出るんですって。安らぎというか、幸せホルモン的なやつがね出るらしいんですよ。なんて素晴らしいんでしょうかと。誰も傷つけない、しかもすぐできて、でお互いにとっていい。撫でてあげてください。とりあえずいつもの通り10回でもいいから撫でてあげましょうと。ってなったらもう10秒20秒ぐらいでしょ。それでもいいから撫でてあげる。そしたら自分のストレスも避けてくれるし、本人ですよね、ペットちゃんも喜んでくれるっていう、すごくいいですよね。でこれは本当にビビたるもんかもしれないけど、ちょっとずつでもストレスがなくなっていってるとかだったら何もしなかった自分より全然マシですよねっていう話です。なのでもう気が向いた時に思い出した時に余裕がある時に、そこでねその辺一緒に歩いてたり寝転んだりしてるペットちゃんをちょっと、可愛がってあげるって撫でてあげるっていうのをしてみてはいかがでしょうかっていう話でございます。とあとこれはちょっと科学的にとかはちょっと分かんないんですけど、僕ほんまに個人的にやってってなったのがあって、こっそり家族がいない時にね、そのワンちゃんだけ残ってるじゃないですか。僕とその子だけなんですよ。の時に寝てたんですけど、その近づいたら起きてね、
そうでよしよしって撫でてる時にありがとうなみたいなっていうのをちっちゃい声で言ったんですよ、声に出して、なんかそういうのって照れくさいし言えないじゃないですか、なかなか。特に家族なんかいつもありがとうなんかなかなか言えないでしょ、正直。照れが勝ってしまってね。でこれをなんかそういうのもなんだろう、いいものなんだとしたら言って損って本当はなくて、ただただ恥ずかしいだけ、ただただ照れるだけ、そんなんで抑えてるのって本当はもったいないよなっていう。でもね、おかんおとんに言うのは恥ずかしいってなったらワンちゃんいたら聞いてくれるなと思って言ってみたことがあったんですけど、泣きそうになりまして、自分がね、何やろうこの感じと思って、やっぱりまあそのなんやろう、十人十色というかさまざまな家族の形があるから、まあ、いろんなね関わり方をすると思うけど、なんやろ、やっぱりうちだけで言うとその子がおったことによって家族がやっぱり仲良くなったっていうか、こう橋渡しっていうか、仲を取り持ってくれるというか、その子が確実にこう彩りみたいな言い方すると、を与えてくれたなってほんまにやっぱ思うんで、この一見こうなんやろ、犬やったら犬で世話してるみたいな立場っぽいけど、どんだけ助けられてんねんっていう話じゃないですか。でさらに撫でたらこっちも幸せにさせてくれるっていうのをいろいろあったんで、もうふと、なんか生きてるうちに言っときたいなと思って一瞬言ったら自分がもう泣いちゃったっていうね、何してんねやろうって思って我に返る時はあったんですけど、てか帰ったんですけど、なんかそんなんもしかしたらいいかもしれないですよね。こっそり誰もいない時に、もうワンちゃんやったら聞いてくれるじゃないですか。猫ちゃんでもうさぎでも鳥でも何でもいいですけど、今飼ってる子にね、うち来てくれてありがとうみたいな、いつもありがとうねっていうのを、元気に生きてくれてありがとうみたいなのをちょっとだけこっそり言う、これで何かが変わるかもしれないですよね。きっと何かが変わってると僕は思ってます。なので飼ってる方はね、ぜひやってみてあげてください。で、なんか一個聞いてへーって思ったのが、ぬいぐるみを持ってる方、ペット飼ってないけどぬいぐるみはあるよっていう方、なんかぬいぐるみに話しかけてあげるとか、そのぬいぐるみをこういたわってあげるというか、っていうのをするだけでなんか同じような効果みたいな、ペットのいわゆる癒し効果みたいなのをなんか得られるっていうのをなんかちらっと聞いて、細かいところはちょっと分かんないんですけど、すげえなと思って、でこんなんもぜひぜひ使ってみたらいいですよね。だからペットを飼ってないわってなる方はぬいぐるみ買ってきてあげてね、なんか柔らかいモコモコのやつ買ってきて、それを大事にしてあげるというのでも全然ありなんじゃないかなと思って、それもなんか加えて提案今ねさせていただきました。はい、ということで以上です。ありがとうございます。